バッティング練習中、スタンドに入りますボールは大変危険でございます。十分ご注意くださいませ。特に初めてご来場されたお客様はくれぐれもお気をつけくださいませ。打撃練習の際、スタンドに入りますボールは手には十分ご注意くださいませ。なお、新型コロナウイルス、スタンドに入りましたボールをご自分のお席から離れて拾いに行くこと。ジャイアンツのバッティングは5時10分まで行います。コロナウイルス感染症対策に関するお願いです。球場内では洗い手指の消毒を行い、必ずマスクを着用し、席エチケットにマスクを外しての会話は控えください。音声の使用や声を張り上げての応援などはやめてください。感染拡大を防ぐため、ご来場日から14日間はチケットを保持するなど、今後の記録にご協力お願いします。感染症対甲子園球場のナイター照明が LED 化されました。ファンや皆様に楽しんでいただけるさまざまな照明演出を実現していきます。お楽しみに。甲子園エコチャレンジ、エコチャレンジに取り組んでおります。近本浩二選手が PR 大使に就任。ファン、2022年も阪神タイガースを盛り上げていきましょう。一つをご用意、まずはこちら、シャークス。外野エリアで点が誕生。なんと試合がない日でも球場外周から来店いただけます。また外野2階中央にはブショップや、外野エリアでは初となる甲子園から揚げ専門店が新。さらにライト2階にはスポーツバーの雰囲気が楽しめるドコモラウンジ甲子園や、監督選手コラボグルメが楽しめるいいとこがオープン。輝明、伊藤将司、長野拓夢の3選手や、マルテ選手。僕たちがプロデュースしました。キャンペーンなどグルメグッズの全情報は阪神甲子園球場ホームページ SNS にて購入してみてください。球場内でお買い物の際は非接触でスピーディーなキャッシュレス決済をご活用ください。球場の外にも見どころが満載です。今年3月にリニューアルした甲子園歴史館、甲子園プラス2階レフト2階の2つの展示エリアに分かれ、展示がより充実し、実際に使用した野球用具に触れられます。入館料は大人900円、高校生700円、子供500円です。対策を実施しています。マスクの着用や席エチケットにご協力をお願いいたします。今シーズンより案内時間や場所が拡大、全てのコースでフォトスポットが誕生し、記念撮影をお楽しみいただけます。OB がスタンドで試合前の練習風景を解説するツアーも実施します。参加には事前予約が必要です。甲子園歴史館ホームページからご予約ください。そしてさらにタブレットを使用してグラウンドやスタンドを巡る AR 甲子園エクスペリエンスが新登場。 AR コンテンツを使って新たな球場体験をお楽しみいただけます。日本初、阪神甲子園球場を再現したシミュレーション野球施設が誕生。その名も B スタジアム甲子園サポーテッドバイスタンドイン。大型スクリーンに完全再現された映像で、実際に甲子園球場でバッティングやピッチングをしているような気分が味わえます。詳しくは公式ホームページを確認ください。
2022年阪神タイガース公式戦の一般チケット企画チケットを発売中です。発売方法、販売期間などの詳細は阪神タイガース、または阪神甲子園球場の公式サイトをチェック。甲子園球場での野球観戦を楽しもう。 Watch a ball game。お客様に本日の予告先発投手ジャイアンツ赤星以上。ああ行ってる、リンちゃんとか行ってる。あなたはまだ知らない。きっとおよそ100年にわたりいくつものドラマを生み出してきた。ないと出会おう。甲子園100年のドラマ、甲子園歴史館。選手が使った道具に触れる体験タッチスタジアム。お母さんは迫力満点の VR ポーズ。